というわけで、お久しぶりでございます。今回キーボードの方がね、いないんですけれども、もともとはね4人バンドだったんで、この後もまた若い人いっぱい出てくるんですけれども、パワーの方ではねなるべく負けないような感じで、行ってみたいと思います。いつもそうなんですけれども、人のことはあんま考えないでね、うちのメンバーの曲考えてくれてるもんですから、キーがすごく高いんでね、終わると大体酸欠状態ぐらいになっちゃうんですけれども、なんとかそれに負けないようにですね、頑張っていってみたいと思います。3曲目は、ラウドネスだよね、ラウドネスの、曲ですね、夢ファンタジーって言うんですけど、これもまたすげえ高いんでね、酸欠になって倒れないように頑張っていただきます。